年間30万円。この数字が何だかわかりますか？これは、あなたが定年後も、老後の生活のためにと思って、良かれと思って一生懸命働いた結果、あなたの手取りから消えていく金額です。汗水垂らして働いた労働の対価が、あなたの手元には思ったほど残らず、社会保険料と税金、そして年金カットという仕組みによって、音もなく引かれていくのです。行動経済学には、プロスペクト理論という有名な法則があります。人間は1万円得する喜びよりも、1万円損する痛みの方を2倍以上強く感じるという傾向があると言われています。今日のお話は、まさにその強烈な痛みを伴う話です。あなたが懸命に働いた時間が、制度という名の穴からこぼれ落ちているかもしれない。この痛みを直視できる人だけが、資産を守ることができるのです。2026年現在、50代の私たちが直面しているのは、働けば働くほど豊かになるという、かつての常識が通用しない、歪んだ構造の中にいるという現実です。特に注意すべきなのが、この2026年4月から引き上げられる、65万円の壁と呼ばれる、年金と給料の境界線です。この壁を何も考えずに、うっかり超えて働きすぎてしまうと、どうなると思いますか？あなたは満員電車に揺られ、理不尽な要求に耐えて残業をしたその時間を、場合によっては時給400円で切り売りすることになるのです。コンビニのアルバイトの半分以下の時給です。あなたはそれでも残業しますか？今日は多くの50代が陥っている働き損の残酷なメカニズムと、そこから抜け出すための働き方と新NISAを組み合わせた手取り最大化の黄金ルールを解説します。難しい制度の話はしません。あなたの財布に最終的にいくら残るのか、その一点に絞ってお話しします。この動画を見終わる頃には、あなたの働くことに対する価値観はガラリと変わっているはずです。ようこそお金と自由の航路へ。船長です。ではまず一つ目の残酷なシミュレーション。見えない30万円の損失について具体的な数字で計算してみましょう。前提として結論は人によって変わります。今日は初心者がつまずきやすいポイントに絞って話します。想像してください。あなたは60歳で定年を迎え、再雇用、あるいは新しい職場で働いています。年金も少し入ってきますが、今の物価高です。ゆとりある生活を送るためには、あと月10万円、手元に欲しいな。そう思ったとしましょう。さて、あなたならどうしますか？多くの真面目な日本人はこう考えます。よし、シフトを増やして月10万円多く稼ごう。頑張って残業して給料を上げよう。素晴らしい勤労意欲です。しかし、ここに働き損のは長口を開けて待っています。今の日本の税制と社会保険制度において、給料を額面で10万円増やすということは、手取りが10万円増えることを意味しません。会社員として働く以上、給料が増えれば、当然、健康保険料も上がります。厚生年金保険料も上がります。雇用保険料も引かれます。そして、所得税と住民税も高くなります。では、月10万円、年収にして120万円、給料を増やした場合、実際に引かれるお金はいくらになるのか。概算ですが、社会保険料と税金を合わせて、月に約2万5千円から、場合によっては3万円近くが、天引きされることになります。つまり、10万円稼いだつもりでも、あなたの通帳に振り込まれるのは、7万5千円程度なのです。残りの2万5千円を、あなたが手にする前に、徴収されます。これを年間で計算してみてください。月2万5千円のマイナス、12ヶ月で30万円です。あなたは、生活を楽にするために、がむしゃらに働いて年収を120万円増やした。しかしそのうちの30万円、実に給料の3ヶ月分に相当する金額が、
見えないコストとして消えているのです。もちろん、払った社会保険料は、将来の年金増額につながる側面もあります。無駄ではないという意見もあるでしょう。しかし、今、手元に使えるお金という視点で見れば、確実に30万円が減っている事実は変わりません。でも、それは国民の義務だから仕方ない。そう思われますか？確かに義務です。しかし、ここで比較してほしいのが、新NISAという最強の武器です。もしあなたが、働く時間を増やすのではなく、新NISAで運用している資産を、月10万円取り崩すという選択をした場合、どうなるでしょうか？新NISAは、利益に対して税金がかかりません。そして何より重要なのは、会社員の社会保険料は給与などの標準報酬で決まるため、NISAの取り崩しで等級が上がることはないということです。つまり、新NISAから10万円を引き出せば、税金ゼロ、社会保険料アップもゼロ、丸々10万円があなたの手元に残ります。もちろん、投資ですから、元本が変動するリスクはありますが、税金と社会保険料がかからないという、手取り面での効率は圧倒的です。働くことで得た10万円は、手取り7万5千円。NISAから得た10万円は、手取り10万円。この差は圧倒的です。あえて強い言葉で言わせてください。今の日本において、労働でお金を得ることは、資産でお金を得ることに比べて、0.75 倍の効率しかないのです。同じ10万円という価値を手に入れるために、わざわざ効率の悪い方法を選んで、さらに自分の時間と体力を削っている。これが見えない30万円の損失の正体です。もちろん、働くことには、お金以外の価値があります。生きがい、社会とのつながり、ボケ防止。それは否定しません。しかし、お金のためという側面だけで見れば、あなたは極めて割の悪い勝負を挑まされているという現実に、まずは気づいてください。さて、ここまでは、税金と社会保険料の話でした。しかし、60代以降の働き方には、これよりもっと恐ろしい、年金カットという特大の穴が存在します。それが、今回のテーマである、65万円の壁です。正式名称を、在職老齢年金制度と言います。漢字ばかりで難しそうですが、仕組みは単純です。給料と年金を合わせて一定が稼ぎすぎると、年金の一部を支給停止しますよ、という制度です。ここではわかりやすく、年金カットと呼びますが、直近では月51万円が基準でしたが、2026年4月からは、この基準額が、月額65万円に引き上げられます。月65万円、そんなに稼いでないよ。自分には関係ない話だ。そう思って安心した方、ちょっと待ってください。この65万円というのは、あなたのボーナスを含めた毎月の給料と、あなたが受け取る厚生年金の合計だということを忘れてはいけません。ただし、覚えておいてください。支給停止の対象になるのは、あくまで厚生年金の部分だけです。国民年金、つまり基礎年金は、いくら稼いでもカットされません。そこは安心してください。例えば、あなたが現役時代バリバリ働いていて、受け取る厚生年金が月15万円あるとします。そして、再雇用先でも能力を買われて、月給50万円で働いているとしましょう。合計で65万円です。このラインを超えた瞬間から、あなたの年金カットがスタートします。誤解しないでください。超えたら全額没収されるわけではありません。ルールはこうです。65万円を超えた金額の半分を停止する。半分ならいいかと思いますか？とんだもありません。ここで発生するのが、冒頭でお話しした時給400円の悲劇です。具体的な数字でシミュレーションしてみましょう。あなたは今、給料と年金の合計がちょうど65万円のラインにいます。会社が忙しくなり、今月
ちょっと残業してくれないかと頼まれました。あなたは頑張って残業し、額面で2万円多く稼いだとします。通常であれば、2万円稼げば、税金などを引いても、1万4000円くらいは手元に残る感覚ですよね。時給2000円なら、10時間分の労働です。しかし、65万円の壁を超えている場合、何が起きるか。まず、給料が2万円増えます。ここから社会保険料と税金が引かれます。ざっくり 30% として6000円です。手元には1万4000円が残るはずでした。しかし、ここで年金カットが襲いかかります。壁を超えた2万円の半分、つまり1万円が、支給停止として引かれるのです。1万4000円から、さらに1万円が消え、最終的に残るのは、たったの4000円。額面2万円の仕事をしたのに、手取りは4000円しか増えていない。総収入が減るわけではありませんが、増えた分の効率が悪すぎるのです。これを時給に換算してみてください。もしあなたが時給2000円相当の仕事をして、10時間残業して2万円稼いだとしたら、実質の手取り時給は、たったの400円です。経済学では、これを、限界効用の低減に近い現象と捉えられます。簡単に言えば、頑張れば頑張るほど報われなくなる。ということです。ビールも最初の1杯は最高に美味しいですが、10杯目は苦しいだけですよね。労働も同じです。65万円の壁を越えた労働は、あなたにとって苦いビールを無理やり飲むような、極めて効率の悪い行為なのです。それが時給400円という数字に、残酷に現れているのです。あなたは、時給400円で、上司に頭を下げますか？あなたは、時給400円で、休日出勤をしますか？おそらく、答えはノーでしょう。しかし、制度を知らないというだけで、多くの50代、60代が、この見えない搾取の構造に、自ら飛び込んでしまっているのです。国は、高齢者の就労促進と言いますが、制度の実態は、働けば働くほど、手取りの効率が悪くなる。という矛盾を抱えています。だからこそ、私たちは賢くならなければなりません。制度に文句を言っても始まりません。このルールの中で、いかに自分のお金を守り、手取りを最大化するか、その戦略を持つことが何より重要なのです。では、私たちはどうすればいいのでしょうか。働くのをやめて、年金だけで暮らせばいいのか。いいえ、それも極端です。インフレのリスクを考えれば、人的資本、つまり稼ぐ力を完全に手放すのは危険です。ここで提案したい。2026年版、50代からの最強の働き方。それが、寸止めと利崩し戦略です。ポイントは2つだけです。シンプルですが、これが結論です。ポイント1。給料は、壁の手前で意図的に止める。ポイント2。足りない生活費は、新NISAで補う。詳しく解説しましょう。まず、1つ目のポイント。給料のコントロールです。今までのように、稼げるだけ稼ぐという発想を捨ててください。これからの目標は、社会保険料の等級が上がらない範囲、そして、在職老齢年金のカットが発生しない範囲に、給与収入を抑えることです。例えば、社会保険料は標準報酬月額の等級で決まります。あるラインを超えると負担が段階的に増えます。あるいは、年金と合わせて65万円を超えないように、あえて週3勤務や時短勤務を選ぶ。責任のある役職を降りて、給料を下げてもらうという選択肢も、手取り効率を考えれば、立派な戦略になります。給料が減ったら生活できないじゃないか。そう思いますよね。そこで登場するのが、2つ目のポイント、新NISAです。ここで、これまでに貯めてきた資産が、火を吹きます。給料をあえて抑えて、例えば手取りが月5万円減ったとしましょう。しかし、その分、社会保険料は安くなり、年金の支給停止もかかりません。
そして、働く時間が減った分、あなたの自由な時間は増えています。この減った5万円を、新NISAの資産から取り崩して補填するのです。先ほども言いましたね。NISAからの取り崩しは、税金ゼロ、会社員の社会保険料への影響もゼロです。最も効率の良い収入源です。つまり、効率の悪い労働収入をあえね減らし、効率の良い資産収入に置き換える。これをやるだけで、年間の手取り総額は変わりません。いや、むしろ、税金や保険料が減る分、手元に残るお金は増える可能性すらあります。そして何より、あなたの手元には、自由な時間という、お金で買えない資産が残ります。ここで考えてほしいのが、経済学で有機会費用です。あなたが時給400円で残業しているその1時間は、本来なら、愛する孫と遊ぶ時間だったかもしれない。あるいは、健康のためにジムに行く時間だったかもしれない。その失われた価値、つまり機会費用を含めて考えると、働きすぎることの損失は、お金以上に膨れ上がります。給料をあえて寸止めし、NISAで補填するという戦略は、単なる節税テクニックではありません。あなたの人生の機会費用を最小限にし、幸福度を最大化するための、最も合理的な経済活動なのです。30万円の損失を回避。時給400円の労働から卒業する。それができるのは、これまで真面目に働き、資産形成をしてきた、あなただからこそ、選べる道なのです。では最後に、本日の後悔の重要なポイントを、3つにまとめて復習しましょう。明日からの行動を変えるための、羅針盤として持ち帰ってください。ポイントの1つ目、働き損の罠を知る。給料を額面で増やしても、社会保険料と税金で、約3割近くが差し引かれます。さらに2026年4月からの65万円の壁を超えると、年金の支給停止まで発生し、実質時給が400円になるという、効率の悪化を忘れないでください。ポイントの2つ目、労働は資産の 0.75 倍。汗水垂らして稼ぐ10万円と、NISAで非課税で受け取る10万円。手取り額には大きな差があります。労働収入だけに頼ることが、いかに効率が悪いか、この数字の感覚を刻み込んでください。そして、ポイントの3つ目、寸止め取り崩しの黄金ルール。給料は、社会保険料や年金カットのラインを超えない範囲で寸止めし、足りない生活費は、新NISAの取り崩しで補う。これが、手取りを最大化し、あなたの自由時間を増やす。2026年の最強の最適解です。この3つを理解していれば、もう、搾取されることはありません。いかがでしたでしょうか。今日は、50代が陥りやすい、働き損の残酷な現実と、それを回避するための具体的な戦略をお話ししました。最後に、あなたに伝えたいことがあります。働くことは尊いことです。しかし、ただがむしゃらに働くことが、正解だった時代は終わりました。自分の時間を切り売りして、稼いだお金の多くを、制度という名の穴から垂れ流す。そんな働き方を続けていては、いつまで経っても、本当の豊かさは手に入りません。今日お話しした、給料と社会保険料、そして年金の関係。これを一度、ご自身の給与明細と、年金定期便を見ながら、シミュレーションしてみてください。あと少し残業を減らせば、保険料が下がるかもしれない。このラインを超えなければ、年金の支給停止はかからない。その事実に気づくことが、あなたの老後資産を数百万単位で守ることにつながります。制度を知らない人は搾取されます。しかし、制度を知り、対策を打てる人は、資産も、時間も、心のゆとりも、すべてを手に入れることができます。あなたは今日、そのための知識という武器を手に入れました。もう、闇雲に働く必要はありません。これからは、アクセル全開で走るのではなく、地図を見ながら、賢く、
効率よく、アクセルとブレーキを使い分ける。そんな大人の運転で、人生の後半戦を楽しんでいきましょう。もし、今日の動画を見て、知らなかった、危うく損するところだった。自分の場合はどうなるか計算してみよう。そう思っていただけたなら、ぜひ、コメント欄で教えてください。あなたの気づきが、他の誰かの助けになります。また、この動画が少しでも役に立ったと思ったら、高評価ボタンを押していただけると、船長のモチベーションが爆上がりします。このチャンネルでは、これからも、50代からの人生を豊かにするための、本質的な情報だけを、忖度なしで発信していきます。私と一緒に、賢く、したたかに、自由への航路を進んでいきましょう。それでは、また次回の動画でお会いしましょう。